はい、皆様こんばんは。仏教神学研究会の秀明彦でございます。よろしくお願いいたします。はい、皆様からたくさんの高評価、いいねコメントをいただきましてありがとうございます。皆様からの応援が将来のカルト宗教被害撲滅につながると思います。今後とも応援よろしくお願いいたします。はい、仏教神学研究会にはリスナーの方々から様々ないろんな質問もですね、寄せられているところでございますが、その中の一つにですね、こういう ご質問があるわけですよ。どうして日蓮総宗創価学会顕彰会の信者は、布教に血眼になるのかということなんですよね。はい。で、この布教の中には、この釈服の他にですね、この機関誌の販売、それから、その公明党の F 取り、あるいは登山、まあこれはまあ大石寺の登山ですが、まあこれは法華経ですね。はい、それからその供養集め、あ、これは日蓮総宗創価学会顕彰会、皆さんやってますよね。こういう、まあ俗に言う一般的にこの布教活動ですね、こういうことになんでここまで血眼になっているのかという質問が寄せられているわけでございます。はい。まあ、これについてですね、ちょっとお答えをしてみたいと思います。はい。で、これは日蓮総宗創価学会顕彰会に、まあ、これ共通していることでございますが、まあ、この組織の中にこの布教ノルマがあるということですね。まあ、釈仏誓願目標なんてのがありまして、これは日蓮総宗創価学会顕彰会を、これみんなありますね。それから機関誌の販売ノルマ、これはですね、創価学会と顕彰会にありますね。はい。それから選挙の F これは、まあ、公明党の支援だから、これは創価学会でございますね。これは F の数というよりも、選挙の場合は、もう、その候補者の当選がもうノルマということになりますよね。はい。それから登山っていうのは、これは、法華経ですね。初登山とか、春季総登山とか、その夏季講習会とか、いろんな、この団体登山があるわけですが、その一つ一つに、その、登山のノルマがあるということでございます。それから供養ですね。この供養。日蓮宗の場合は、この特別供養に関しましては、まあ、ノルマがあるということね。それから創価学会の場合はこの財務ですね。それから顕彰会の場合は幸福供養というのがあります。これについてはもう全てノルマがあるということで、このノルマに追いまくられているということですね。はい。それでこのノルマ達成のために血眼になっているということが一つあるわけでございます。それから2番目にですね、この布教実績の数字を持っていないと活動が成り立たなくなっていくと。あるいは将来的にこの組織の中でお世話とかですね、全然してもらえないということなんですよ。布教実績の数字っていうのは、まあ一番大きいのは釈服何所帯やったかってことなんですね。これでもうその人の、信者としての組織活動、将来がほぼ決まっちゃうんですよ。はい。で、まあ、日蓮宗の場合、創価学会の場合、顕彰会の場合、もうみんな、この布教実績が第一になりますね。もう、例えば創価学会だったら、あなたは何所帯やったの？作文やったのとか、もう2所帯ですとかね。もう、とにかくその数字が、もう、ついて回るんですよ。はい。で、この数字持ってないとダメなんですよ。で、上に上がっていけない。ということですね。はい。で、その具体的な事例としてですね、A, B, C, D, E, F, G, H というふうに書き出してみました。まず A がですね、組織内の役職が上に上がっていけなくなるということなんですよ。はい。これどういうことかっていうと、例えば創価学会の場合だったら、例えば地区幹部になるにはですね、釈服一所帯ということなんですよ。はい。まあ、これは男子部
なんかでそうですね。総年部でもそうです。はい。で、その次に、その部幹部に上がるには、その、ま、さらに一緒でやるということなんですね。はい。そうすると、まあ、二所帯、三所帯っていうふうに上がっていく、なっていくんですが、そんなにね、その、男子部にしても、総年部にしても、その、布教実績をですね、働いてる時に上げる人って今もう少ないんですよね。まあ、それも、ね、アンチがいっぱいいますからね。はい。で、このね、布教実績を、その、作る、時があるんですよ。まあ、このね、もうこのエッチに乗ってますけども、学生の時なんですよね。はい。で、この学生の時に、その、布教実績を作った人が、もう、ガーッと、その将来的に上がっていくというシステムがあるわけです。まあ、学生の時だったら、その、布教実績を作りやすいんですよ。はい。ということですね。だから、例えば学生部だったら、グループ長になるのは一緒だよ。ですね。それから、今度部長になるときまた一緒で、ということで上がっていくんです。だから、学生部の時に二所帯ないし三所帯。五所帯決まったらもう、ほぼ、もうそれでも一緒、もうずっと、もう幹部に上がっていけるような感じになりますよね。はい。ということでございます。はい。で、二番目がですね、この男子部、女子部のお見合い結婚っていうのがあるんですよ。で、この男子部、女子部のお見合い結婚というのは、これね、創価学会にしても、研修会にしても、日蓮召集にしても、この信者同士にが結婚するのが一番理想的だと思ってるわけですね。信者同士が結婚して、その、お互いに、その、同じ、その、新人の家庭を作って、それで子供もまた、その、同じ信仰を持つと。いう、まあ、これ一家和楽っていうふうに言ってる、彼らは言ってるんですけれども、その基本がですね、その男子部と女子部のペアで結婚するパターンが一番理想的だというふうになってるわけです。ところが、このお見合い結婚の話が来るにはですね、やっぱり、幹部じゃないとダメなんですよ。はい。っていうのは何でかっていうと、この男子部員と女子部員の差が、落差が結構あるんですよね。つまり男子部の方が多いんですよ。つまり独身の男性の方が多いんですよね。独身の女子の方が数が少ない。ということがあるわけです。だから、お見合い結婚とか言っても、要するに男の方があぶれちゃうんですよ。はい。だから、その、男子部、女子部の話が来るには、まあ女子部の人はその実績関係なく来るんですけれども、男子部の場合はやっぱりこの布教実績、そういう数字を持ってないと、これが、こういう話は来ないということになるわけですよね。はい。それから事業融資のお世話とかいうのがあるわけです。まあこれは自営業の方ですね、あるいは会社経営してる方。やっぱりその、いろいろその融資を欲しいというときに、融資がもらえるかどうかわからないというときに、その斡旋をしてもらえる。それはまあ、要するに、もう、創価学会の場合だったら公明党の議員が斡旋してくれるってことですよね。あるいはその有力な人がいて、その、例えば税理士なんかでも、会計士ですね。そうした、そういった人がその、やってくれるっていう場合もありますよね。はい。それから、委員がですね、事件が何かあった時に、議員とか弁護士を紹介してくれると。その議員っていうのは、まあ、その、創価学会の場合は当然公明党の議員ですよね。はい。弁護士だったら、例えば日蓮召集だったら、その法華行員の弁護士。創価学会員だったら、創価学会員の弁護士。あるいは、検証会だったら、検証会の弁護士がいて、その弁護士がその事件を処理してくれるということで、その世話をしてもらえるわけですよ。はい。というふうに、いろんなお世話をしてもらえるわけですよね。組織活動で、こう上に上がっていくと。はい。それでですね、これは、子供の頃から信者直しとですね、
例えば小さい頃で一緒にお友達でですね、その同じ信者の輪の中でいろいろ遊んで仲良くなって、長じていくわけですね。小学生から中学生になって、高校生になって、大学生になっていくと。で、子供の頃は仲良くやっていてもですね、例えば学生部ぐらいになると、今度、作服をするわけですから、その不況実績に今度は差が出てくる。そうすると、片一方はどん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 上上がっていくんだけども、片一方は全然上に上がれないってことになると、もう今まで仲良しの親友の約束の差がこんなについたりするわけですよね。そうすると、上に上がれなくなった方は、組織の中に居づらくなっていくというところで、今度はそういう組織活動から脱落していく人が出てくるということなんですよね。はい。ですから、この子供の頃から、この日蓮宗主の信者、創価学会の信者、天正会の信者の人はですね、子供の頃から、両親からですね、こういうふうにしろというふうに仕込まれてるんですよ。はい。例えば、大学生になったら、作服するんだから、その同級生を、例えば、仲良くしておけとかですね、そういうふうに、教育されるんですよ。はい。で、大学生になると、同級生に対、高校の時の同級生とか、中学生の同級生に対して作服を始めるわけですよね。はい。で、この学生の時に不況実績を作った人が一番強いんですよね。はい。特に創価学会。これの傾向はあるわけですよ。はい。で、その学生部の時に頑張っても、3小隊、4小隊、5小隊ぐらい作っちゃった人は、もう一気にエリートコースで、上に上がっていっちゃう。はっきり言って、もう男子部とか少年部で、働いちゃうと、もう不況実績なんてなかなか作るのは難しいですよね。はい。だからやっぱりこの学生の時に不況実績を作るということで、もう盛り気になる。だからその学生の時にその不況実績を作れなかった人、あるいは、その学生の経験がない人はですね、働いてから、不況実績を作るってことになるんですけども、これはなかなか大変だということで、作れない。ということになると、この学生の時に不況実績を作っちゃった人が、もう一気に上の方に上がっていっちゃうんですよね。はい。というわけで、こういうふうに、組織活動の中で、生きていくには、こういう不況の実績を作んないと生きていけなくなるというのが、やっぱりこれ一番大きい理由でございますね。ところが、その YouTube のなんかチャンネルで、例えばなんかその創価学会が出てくると、いや、慈悲のためにやってますとかって嘘ばっかり言ってるんですよね。あれは嘘ですよ。慈悲のためじゃなくて、自分の利益のためにやってるんですよ。はい。それが一番大きいんですよね。はい。だから、こういう布教活動に血眼になっているということでございます。はい。ということで、今回はご質問に対するお答えとさせていただいた次第でございます。はい。ご覧になられました皆様はどのように思われましたでしょうか。またご意見をお寄せいただけたら幸いでございます。はい。それではまた次回の動画でお会いしたいと思います。本日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。